茶碗をしっかり温めます。温めた後はしっかり毛羽立たない布巾で拭きます。湿っているとお茶の粉がくっついてうまく立ちません。お茶を入れます。で、お湯を入れます。お茶の粉が散らないように静かに入れます。目安は80度で 80cc、 ただし寒い時は沸騰したお湯でも構いません。湿らせた茶せんを使います。とまず周りをのの字できれいに、しっかり底に当ててゆっくり振ります。お茶の粒が見えなくなったら少し早く茶せんを振って表面を細かい泡で覆います。泡が十分立ったら少し浮かして大きい泡を消します。最後に周囲をきれいにして出来上がり。この泡は香りと温度を逃さないために周囲を覆います。流派によっては泡が山盛りだったり三日月を残したりしますが、私たちは表面一面に小さい泡ができるように立てます。